パパさんも来てくれた。これでね、チュンパと仲良くなる作戦。本当、仲良くなるといいね。部屋から出てきちゃった。はい、はい、行きましょう。はい、チュン君、こっちこっちって言って、いつもこれ食べるもんね。はい、どうぞ。チュンパの森がだんだん深くなってる。チュンパ君プレゼントの森が深くなってます。ありがとうございます。私ね、はい、今日のご飯は合体。これだったらバレないんじゃね？出る？イエーイ。はい。クリスピーキーズ。チュルビーいきます。はい、チュルビー。これも一つずつ持っていくの？丁寧に。食べている。さすがラバさん。そして忘れた。あれ、いっぱいあったはずなんだけど、どこだっけ？チュン君ここだよ。忘れちゃうの？一個一個丁寧に食べます。チュルビッツ。はい。いい運動じゃない？チュン君それ。一回一回乗ったり降りたり。忘れた？ここだったよ。そう、ここだった。もうここで食べてたらいいんじゃない？よしよし。はい、あと一個ある。空っぽさん。はい。ちょっとまだ食べるもん探してるの？結構食べたよ。もういいんじゃないかな。はい、チュン君チュール。
様ね。きっとお父様だよ。これ入ってないからね。ああ、これもちょっとちゃったけど、これ入ってないんだって。入ってないんだ。そうメン取ってあげたいんだけど、騒がしてくれないかな、シャって言われちゃうかな。顔むしゃむしゃされるの嫌じゃないみたい。大変。顔は好きみたい。調子乗ってると噛むぞ。調子乗ってると噛むからな。顎きれいになったね。よかったね。顎治りました。はい、ありがとうございました。皆さんのおかげでチュン君はとっても幸せです。ありがとうにゃん。はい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 。ここ取らして、ここ取らして。本当はティッシュとかにないと取れないんだけどね。おー、チュン君顔もしもしが気に入ってくれた。すごい感動チュン君だよこれ。お膝塗ってくれたのチュン君。ありがとうね。お目目のあたりのお顔が好きなんだよ。お顔好き。こっちの顔もやろうね。はいはい。行こう行こう。耳拭かしてくれた。自分の耳もね、お掃除そっとそっとだよ。そんなに押し付けてくれない。大丈夫だよ、押し付けなくても教えて。はい、耳を掃除、耳を掃除。できたね。よしよしよし、これこれ。お掃除できたね。すごいね、こしょこしょ。なんかこしょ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 。こしょこしょ。気持ちいいね。優しいね。今の気持ちいいじゃねえか。何しやがったって感じだね。すごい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 。気持ちいいな。気持ちいいな。耳掃除させてくれるんだ。気持ちよすぎて白になっちゃったね。よかったね。もう一回こっちやる？
ビニールハウス的な保温効果があって、息できたりちゃんとできてるね、これがね。はい。ね